札所巡りが便利で楽しくなる。スマートフォンの無料アプリ愛巡礼帳シリーズ、四国88カ所、在国33所、秩父34カ所の3つのアプリ。各札所の参拝情報、アクセス、札所ナビ、豆知識、周辺情報も充実。札所にチェックインすればご本尊のスタンプが押され、参拝を記録。四国88カ所と秩父34カ所版では般若心経の音声を聞くことができます。詳しくは WSTV のホームページをご覧ください。憩いの広場から先に進みます。結構この憩いの広場では、ベンチも用意されています。雨が降ってきております。傘を差して今撮影してますので、時たま傘が映るかもしれませんが、申し訳ございません。かなりが吸ってきました。6.4 キロの地周では先に向かいます。それと結構寒くなってきました。
6.6 キロ。6.6 キロの道しるべからの前の風景です。今来た道です。それでは山のふるさと村を目指します。5キロちょっと先ですのでまだまだですが、そちらの方向に今向かっています。またベンチが置かれています。ありがたい。で6.8 キロの道しるべがあります。6.8 キロの道しるべのところから360度回ってみました。ベンチが3脚用意されています。そして今来た道です。で道しるべ、山のふるさと村を目指します。
面白いね。大きな旅館だな。7キロにジシュルベに来ました。今来た道です。それではこれから前に進みます。前方から沢の、音が聞こえてきました。
2.2 キロの道しるべに行きます。友蔵橋で入りますか。これが沖に沢。大睦沢のところから橋の上から360度、大睦沢橋の上から360度、回ってみました。今来た道です。で、沢の下流です。で、これから行く道です。大睦沢。